皆さん、こんにちは。本日は、最近たまたま見つけたアニメで、皆様に紹介したいシーンがあり、動画を作りました。そのアニメはこちら。超人高校生たちは、異世界でも余裕で生き抜くようです。本アニメは、超人的な能力を持つ高校生たちが、なぜか異世界に来てしまい、その超人的な能力で危機を乗り越えていくという、かなりオーソドックスなナロー系アニメになります。ストーリー自体は、良くも悪くも、王道のナロー系という感じで、綿密なシナリオや整合性などを求めると、若干物足りなさはありますが、私が今回紹介したいのは、本作のヒロインである、エルフのリルルちゃんです。本作は、第1話で、主人公の司が事故に遭い、ベッドで目を覚ますところからスタートになるのですが、その時目の前にいたのがリルルちゃんです。なぜ異世界に来たのかなどということよりも、まずは、そのたわわに目を奪われます。そして、事故で怪我をしている司にシチューを食べさせてくれるのですが、思ったより怪我がひどい司が、肉を噛み切れずにこぼしてしまいます。すると、リルルちゃんは、お肉を食べないと元気になれません。と言いつつ、肉を口に含んだかと思うと、咀嚼して司に口移しします。わけわからん。いくらこんな超絶タワーはエルフでも、あって、数秒で、口移しというのは、普通に考えておかしいです。しかし、本シーンの作画が、異様に気合が入っており、そんな整合性などはどうでもよくなりました。彼女的には医療行為なんだろうと思いましたが、本を絡めてる時点で確信犯です。とりあえず、本シーンは第1話の中でも屈指の作画と描写ですので、未視聴の方はぜひご自身でお確かめください。また、リルルちゃんはとある村の住人なのですが、第3話で悪役に拉致されてしまいます。そのまま続く第4話、こういう時のお決まりのパターンで、村を助けたいのなら言うことを聞けと脅され、領主様への献上品にされてしまいます。ちなみに、この領主、非常にキモくていい感じです。そして、リルルちゃんは、私一人の犠牲で村が助かるならと、おとなしく領主様の言うことを聞きます。ここのシーンは地上波ではカットされたようですが、第4話の中でも屈指の作画でした。領主様にマッサージしてもらうリルルちゃんのシーンの作画なんかは、マジでめちゃくちゃいい動きでした。みんなに見てほしいです。その、後なんやかんやあって、リルルちゃんが縛られてしまい、これから、という時に、主人公が助けに来ます。主人公的には正しいのかもしれませんが、我々としては邪魔でしかありません。週末のハーレムのレイトといい、なぜ、主人公白鵬も余計なことをするのでしょうか。私は、現時点では、このシーンがある第4話までしか見ていませんが、シナリオ自体の完成度はともかく、リルルちゃんの可愛さだけでも、十分に視聴に値すると思います。私も、もう少し続きを見てみようと思います。また、面白いシーンがあれば、皆様に紹介します。それではご視聴ありがとうございました。また、次の動画でお会いいたしましょう。